どうも、こんばんは。まず自己紹介させていただきますけど、私、好きでも嫌いでもない、タレントは、波悦子、伊集院光です。さあ、そして私の隣に。どうも、サードメン高橋です。好きでも嫌いでもないタレントは、弓川おろです。ちょっと系統似てるよ。ああ、ごめんなさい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 。系統似てる。でも、河野さん、お願いします。お願いします。どうも、ヒットマンの河野でーす。好きでも嫌いでもない芸能人は、片桐はいりさんでーす。という形でね、まあ、不発弾のままに。なんだから、もう。また一つの穴を埋めていきましたけれども。はい。はい。まあ一応生き残ったのは、まあ、河野くんと。はい。それから高橋くんで。はい。よろしくお願いします。よろしくお願いします。トマンのゴリラみたい方と。はい。なんだっけ、サード面の乳首が4つある方。ないお母さんがキャディの方ですよ。あ、そっちの方、お母さんがキャディさんの方ね。おなじみだもんね。おなじみのね。そうだよね。はい。ファーって呼ばれるんだもんね、いつもね。呼ばれてないですよ。ファーって。タクヤって呼ばれますから。あ、そうなんだ。ファーは仕事場で。大きい声出すときはついファーじゃなくて。ないタクファーじゃないの。タクファーじゃない。ヤーが言えるのタクファー。タクファーもうわかんない。ご飯できたファーとか言わないの。言わないですわ。あ、そう。はい。じゃあいや。じゃあそうだけど。まあ、それね、それ聞いていただいてる方にはおはがきをね、そのいっぱいそのもらって、そのおはがきについてのトークもそれは楽しいけども。はい。お前何なくしてんだみたいな話になっちゃうでしょ、それ。そうそうでしょ、お前ら。そうですよね。そうでしょ、はい。そう考えたらこっち側もちょっと、フリー議題、フリーランスの議題の方さ。はい。そうです。フリーダムの議題の方さ。はい。自由だね。行っちゃいましょう。高橋くん、何すか今日の議題は。はい。僕はですね、今日は、皆さんあると思うんですが、うん。俺今日神がかってる。ミラクルね。ミラクル。It's a miracle ね。いや違う。It's a miracle の方です。It's a miracle! あ、そう、それ近い、近い。It's a miracle!It's a miracle!It's a miracle! もう言えてない。もう言えてない。うちのお母さんみたいな。わかんないです。違いが二人の。まあ、要は It's a miracle。It's a miracle。それぞれの It's a miracle。今日、俺、It's a miracle に関わって。神上がってんの俺今日、みたいなことですか？すごいのありましたよ。これは、河野くんも承認ですけど。はい。僕がある日、夕方、仕事場、に、その日はね、どっちの料理賞、いや、ジャポニカロボス。はい。はいはい、タモ、なんとかの、ジャポニカロボスに。はい、もう、D まで行きません、うん、そうです、タモリの。タモリさんのジャポニカロボスが終わって、はい、家に、で、ジャポニカロボスが芝公園スタジオであったから、はい、修学旅行に来たブッサイクな、ユニクロの袋のったやつがさ、ね。とりあえず押さえとかねみたいな感じで言われて。はい、もう心がもう、ささぐれだってさ。なるほどね。ささぐれだっちゃって。荒れて荒れて。もういや、荒れて荒れてさ、はい、もう、どうしようもない状態になってきて。はい、もう、はいはい、墓参り行ったからってなんだよみたいになってるわけ。生きてるうちになんかしてくれよみたいな。誰も死んでねえけど。そういう感じになってる。関係ねえよ今の。だからなってるわけ、はい。どれぐらいささぐれだった、はい、あ、なるほどね。はい、例えかなんだ。そう。なって、その家に、家っていうか、その、仕事場、仕事場のマンションの方に、はい、はい、帰ってきて、もうその時、コーナーに、すっげえことあったよって、もう。はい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 。おう、何すか教えねえ。もうおかしいでしょうよミラクルあれはすごかった。で、だから、で、それをみんなで分かち合えばいいじゃん。みんなとは分かち合いたいけど、お前、いや。お前、ちょうだいタクファーには。言ってくんねえかなファーって言うから俺。高橋が右にスライドしながら林の中に消えてくんねえから。いや、ファーいけないですやろうとした今。ちょっとやろうとしたよ。やろうとしたけど無理だってことに気づいた。このツキースを少しコロッとしたんだ。コロッとしちゃいましたけど。あのね。はい。ね、まあ、僕はそういう、くよくよした時にはさ。はい。やっぱね、すごい、こう、やっぱ僕ぐらい、その、メジャーなタレントになってくるとさ、はい、売れてるタレントだと気分転換に金をかけるから。おぉ、やっぱ違いますね。タクシーをちょっと手前で降りて、はい、歩いてみるみたいな。おぉやってみたんですよ。おぉで、散歩。散歩、はい。散歩が一番。散歩に始まり、散歩に終わるね。基本気分転換は。そうなんすか、うん、で、歩いてて、まあ、曲がり角に来たら、自分で右手と左手でじゃんけんして、勝った方に曲がるっていう、本当にやってたからすげえ。まずい、まずい、まずい、今のところまずいけど。もう大丈夫かこれ。結構楽しいんだって、これ。マジですか？あのね、子供の頃と違ってね、大人になってくると、本当にランダムで出せる。
あー、なるほど。あ、なるほどね。意識を完全になくして、じゃんけんぽんってやるでしょ。はいはいはい、そうすると、絶対、これ多分、深層心理が影響してると思うんだけど、はい、なんかこう、行きたい方に、もしくは行きたくない方が負けるようになってんだね。あー、なるほど。したらなんかさ、ちっちゃい路地みたいなとこ入っちゃってさ、意外にあんま行かない路地みたいなとこ入っちゃってさ、で、はいね、路地、なんか路地気分なんだろうね、それね、はい。で、その、ちょこちょこちょこ歩いてたらさ、ほとんど人通りないような道なんだけどさ、前からさ、ここ歩いてくるわけ、人が。はい。歩いてきて、まあ、別にそれも、別に、田舎道を歩いてるわけじゃないから、来てもおかしくはないんだけど、はいはいはい、そこまでは普通なんだけど、ちょっと男性なんだけど、髪の毛ロン毛、ロン毛で、はい、で、どっちかっていうと文系な感じの人が歩いてきて、はいはい、そうするとさ、パッといたらさ、ものすげえ笑ってんの、一人で。おーおーおー、もうすげえ笑ってるわけ。はい、で、その、こっち返してみたらさ、はい、心がささくれ立ってるからさ、はいはいはい、もうなんだろう、あの人と思っちゃうわけ。なんだろう、なんだろうと思うわけ。はいはいはい、で、かなり、その、どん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 前が詰まってくるけど、はい、俺もとりあえず、絶対じゃないよ。だから何かあったら困るから、腰のさ、刀のつまんところに手は、まあ一応添えて、何添えて、気配は、うん、まあ、心のね、心の腰の、はい、心の腰の、ま正宗のつかの、つかを、これはね、ワードで入れるとね、のの連続っつって、イルカが注意してくんだけど、それは、まあまあ、なんだろうなってぐらい。はい、なんだよ、みたいな。連れもいねえのに笑ってるわ、と思いながら歩いてきて、はい、横すれ違うぐらいのところで、急にその人が、ああ、みたいなこと言うわけよ。はい、ここまで起きてない。あ、ってなってるわけ。はい。で、その感じは、俺の感じですると、はい。まあ、これはちょっとすごく、買いかぶった。まあ、チンコも買いかぶってるんで、買いかぶってもいいかな。買いぐらいかぶらせろってことですけど、はい、買いかぶった言い方かもしれないけど、おい、順位光るぞっていう感じとちょっと風味が違うわけ。なんだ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 みたいな感じ。なんだなんだ、なんだなんだっていう、俺の予想する前から、豚面トラックテレビでおなじみのやつした感じではないわけ。はいはいはい。おーおーおお、ちょっとなんか、驚いてるとか、何事かよくわからないことがこの人の中で起こったっていう感じになって。はいはい。なんだこれと思って、もうなん、これそんなにこの人の中でのことだから、はい、俺が介在することでもないんで、はいはいはい、そのまま歩こうと思ったら、ちょっとって言われて。はい。お怖い。な？はい。ほいで、髪の毛を、金八先生で言うところの、はい、What is this? What is this? 何ですか何ですか何ですかあの感じで書き上げて、パッとイヤホンをしてたの、はい、外して、今、深夜のバカ力からの MD を聞きながらずっと歩いてて。おーで、はい。で、頭の中で、伊集院面白いと思う、まあ、その人言ったままで、伊集院さん面白いこと言ってんなと思って聞いてたら、パッて見たら目の前に、いるから、はい。なんかわかんないけど、自分の頭の中で描いたものが、あるはずのない空間に現れたみたいになっちゃって。それはパニクりますよね、ちょっとね。それで、なったんですよって言われて。はい。俺めちゃめちゃ嬉しくて、はい、ちょっと申し訳なくてなんか、はい、怖かったの、最初。はい。なんかすっごいテンション上がっちゃって。はぁ。家帰って、もうこういうことがあったんだよ、こうなぁ、つって。すげぇ。うわ、それでもう一生懸命あれ、それすごいですね、すごいですね。あ、ごめん、ちょっと、あ、俺、あ、ズボン履かなきゃ、ズボン履かなきゃ、みたいな。それで、あ、俺東京タワーからズボン履いてない、みたいな。フリチンでそういう感じになったのよ。いろんなミラクル落ちてたよ、だってフリチンで。あれ、そっちは気づかなかった。いつもだから。そうで、そのリスナーの人もフリチンは気づいてなかった。全然気づかなかった。なんでだよ。いつもだもんだって。うん、チンコは出てんな、みたいな感じだった。それは俺の中ではミラクル。すげえな、そのリスナーの方にとっては本当にスーパーミラクルですよね。いやいや、俺にとってもスーパーミラクルだよ。すごいミラクルですよ、ね。もう、ありえないもん。まあまあまあ、確かにそうなんですけど。そうだろう。はい。びっくりして。だって、ラジオを聞いてくれてますっていう人、プラス、MD に撮ってますっていう人と、その日に聞いてます、路地裏を歩いてます、僕がいます、全部だよ。全部揃いましたもんね。お前じゃあさ、明日また同じことが起こるに、いくらかけられるよ。ああ、もういくらもかけれないです。怖いです、怖いですから。これ、もし俺がそれにかけてたら何倍だよ、何倍。
ザクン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 でしょ、もう。はい、もうそりゃそうです。実際、ザクンザクンでも、出口のところがたくさん乾いたネズミの死体が、うわ、怖い、ね。ザッザッザッ。うわ、もう、俺ダメだ、ペストで死ぬみたいになる。まあ、そりゃそうなったらそうなるでしょ。なるでしょ。はい、俺がだって最初にかけたのがネズミの死体1枚だから。そりゃそう。倍率から言うと、そりゃそうなりますよ。アンのミラクルそういう人に言うぐらいだからさ。僕は、最近なんですけど、まあ僕ゲームが好きなんですね。はい。で、たまたま、知り合いのゲーム会社の方から、CD ソフト。また自慢来たな。いや、違います。この自慢、どうにかしてくれよ。もうやめてよ、もうそれ。自慢。もうゲーム業界と、ものすごいネットワークを持ってますよ、みたいな。違うじゃないですか。知り合いの方で別に、たまたま個人で、そういうのを持ってたから。ゲーム会社で知り合いって言うと、ちょっとなんかかっこいい感じ。角が立つ。俺、こんな長い間、ゲーム業界で一緒に仕事してるけど、ファミ通の長田さんぐらいしかいねえ。しょぼーんって感じだぞ、お前。いいじゃないですか、長田さんがいれば。ワンパク冒険島っていう中古ゲーム屋さんの店員さん。もうそれぐらいまでなっちゃうぞ、お前。まあでも、それぐらいの方ですから。うん。はい、その方に。ワンパク冒険島の店員ちゃいます、ちゃいます。全然違う。それちワンパク冒険島を知らないから。カメクラどっちよ。何、カメクラカメロンクラブ。カメロンクラブどっち、知らないよ。カメリオンクラブどっち、どっちってどっちでもねえよ、だから。あ、違うんだ。違うの、ごめんね。その方からですね、僕そのパソコン。あんまチェーン店ねえとかね。チェーン店ない。チェーン店はないですけど、ゲームのソフトをパソコンでできるやつをもらったんですね。うん、昔のゲームかなんか。うん、まあ俺はパソコン持ってんぞ、までね。はい、いや、もう、そういうやつでしょ。それで、やってみたら古いファミコンソフトが入ってるよって言われてですね。おやってみたわけですよ。で、僕ツインビーが大好きだったんで、ツインビーがあったんで、ツインビーをやったんですね。非合法感すごくね。確かにね。なんかな。なんかそれは。それ非合法感すごくね。これ、まずいんすかね。パソコンでツインビーなんか出てないから、パソコンのツインビーは多分合法的なものなの、それ。いや、これは。ツインビーっぽいって入れた方がいいよ。入れりゃ済むことかよ、ね。ツインビーらしいやつかな。らしいやつでしょ。ツインビーっつって。確かに俺の記憶は曖昧なんで。うん。あれじゃあのベルを打っていくと色は変わっていくけど、はい、あれがいう日本風のあの鎌倉の大仏のような金ベルの、そうですね、あのジョヤの金みたいなやつが、でしょ、あれがちょっとなんか色、青いベルをバーって打っていくと、もうグラハムベル、リアルなグラハムベルの感じになっちゃうやつ、キリズナの、あ、それはオリジナルのゲームだ、ツインビーっぽいやつ、そうか、ね、ツインビーっぽいやつがあってですね、お懐かしそうだなと、やってみたら、ちっちゃい時ってあれ全面クリアできなかった。ね、一周すんねんな、あれな。一周するんですよ。ごめんなんですけど、うん、僕なんか久々にやったら、ものすごい調子が良くて、一気もしなずに、ごめんあるのを5周したんですよ、僕。これは神がかってるでしょ。お、事故になる、事故になる。いやいや、ウェブ別に事故になる。無視すると事故になる。その程度でミラクルつっちゃった。いや、これは5周ですよ。あの、ツインビーもどきを。まあ、確かに、ミラクルっていうか、降りてくんだよな、ゲームの神様な。はいはいはい、はい。俺と、もう、その、こうなんか、しょっちゅうずーっとパワーメジャーとかやってるとさ、はい、アホみたいな時間連続でやってんじゃん。はい。で、しかも、こうなバイト帰ってきてから始まって、はい、また、伊集院さんゲーム始めたらやまんねえな、みたいな嫌な顔して始まって。してない、してない。で、俺は俺でまた、あの、ジャポニカロゴスが終わってから来たりとかしてるから、はいはいはい、また同じ日じゃん。ねえ。探れてた時でしょ。で、ずっとやってるわけよ、こっちは。はい、やってるとさ、パワープロ、野球ゲームずっとやってるとさ、はい、ある一点から、はい、ものすごい変化球についてくるようになるときな。あります。意味とか理屈とかないわけ。それまでは、強打者になるときはね。な、それまでは相手のピッチャーのデータを見て、うん、こいつはこのボールとこのボールがあるって分かっててもついていけないの。そうそう、はい、なのに、理由なんかないんだよな、もうな。何にもない。何にもない。もう反射ですよね。何にもない。確かに。川上哲治。要は、ザバット。はい。赤バットが来てるみたいで、はい、なんか全部吸い寄せられるように自分のプレートカーソル真ん中に行って、パッカーンって全部来んだよな。はい、全部強振でね。全部強振。ただその一人の選手が終わるまで全部で大体1時間半ぐらいかかるんだけど、はい、その神の境地が来るのは5分だよな。5分です。で、この5分終わった後は、画面に映ってるものが理解できなくなってくる。で、最後、すげえ選手になってセーブしますか？いいえって押したりする。そこから先は、なんだかわかんないけど、なんだろう、あれ。
ただあの神がかりは何ですかね、あれなんで降りてくるんですか、あのゾーン。おい、俺すげえ、俺すげえってなっちゃうんだよね、はい。すごいですよね。僕も、一回、でパワーメジャーでありましたもん。で、うん、今回も全然ホームラン打てないじゃないですか。ホームランが出ないのよ。あの、メジャーリーグと同じで、その、球が本当にマシンで振り抜かないと止まらないの。へぇー。全然出ないじゃないですか。うん、全然普段からもついていけないのに、うんうん、一本だけホームラン。わけわかんないです、自分でも。なんで打ったのか、どう打ったかもわかんない。どう打ったのかもわかんないです。手が勝手に動いちゃう。センターバックスクリーンに。豪快なやつ。ヒットが止まんなかったりするわけ。それで、途中半年になってんだけど、俺が、わーわーってやってんじゃん。それで、コーナーがこうやってパッて置き合って、こうやって振ってみると、俺のそこまでの通算打率が、9割9分9厘だよ。ねえ。すげえ。なんすかこれ、伊集院さん。俺は伊集院じゃねえ。みたいな、そういう感じになってんだけど。あれ何なんすかね、あれ何かね、あのゲーム持ってますよね、神タイム、神タイム、神タイムありますよね。僕も伊集院さんの家でやってたリッチレーサーで、ああ一レースだけ神が降臨するとか、いや嘘じゃないわ、嘘じゃない。俺その高橋くん今日絶対遊ぼうぜリッチレーサーあるからっつって高橋くん呼んで、はいはい、で呼んで始めた直後に寝ちゃった時だろ、はい、始めた直後にもう完全に、はい、なっちゃってね、それで起きたらもう高橋くんいないわけだって14時間寝てたから。でいや、したら、一個だけ不自然な記録があるわけ。はい。俺が何十回やって、やっと出した記録の上に、はい、まあ、感覚的に言うと、40秒が今までの記録で、はいはい、40秒、40秒10、はい、40秒125ぐらいが123位なのに、そこに34秒とか上に書かれたりするわけ。何これみたいな。出ちゃった、降りちゃったんです、あれの時。何かね、あのミラクル度合いね。わかんないっすね、あれ。降りてくり、来るんすよね、あれ。くり、どっち？降りてくり。いや、来る方。来る方。来る方。降りてマロン。違う。うん、来る方。来る方。はい。あ、びっくりすんだな、あれな。あれ、ほんと怖いんすよね。あれ。いや、ピンチの時に来るんすかね。痺れる感じしますよね、あれね。なんだろうね、あれね。ミラクルで言うと、僕、遅刻とかギリギリの時に、僕、バイクで、うん、まあ、法定速度絶対守ったまま、現場に向かうじゃないですか、急ぎつつ。その時に、普段は朝こうダラダラ走ってても、信号でもなんかバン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 捕まって、はいはいはい、無駄に30分とかかかるのに、うん、もうやばい、もう時間ギリギリだとあと15分で着かなきゃいけないっていうぐらいの時に、うん、全部混んでんのに信号が全部青みたいな。はいはいはい、はい。ああ、タイミングが、ね。むしろ予想より早く、予定より早く着いてるみたいな。はい、お、遅刻してないみたいな。ああ、それはね、ミラクルかもしくは、強い希望からの妄想。青じゃないの？実際のお前、違う、実際のお前は家で寝てるわけ。ああ家で、もう、あの、目覚まし時計を見ながら、ああ、ああ、つって。俺そっちの経験あるもん。俺そっちの経験あるもん、なんか。だんだん吸い込まれてくんだよね。たまたまみたいな。今日、師匠のとこに行かなきゃいけないのに完全寝過ごしてるの分かるわけで、はい、その前の日からもしくじり続いてるから終わってんなっていうの分かるわけ。はい、だけどもう、その師匠が出る、お見送りに行かなきゃならない、出る飛行機の時間すらね、はい、終わっちゃってるわけ。で、そういう時に、たまたま何らかの、うん、機械トラブルで飛行機が飛ばないみたいなことを一生懸命考えていくと、はい、自分の頭の中でだんだんそうそうそうってなってくる。それでこう師匠にすいません遅れましてって言ったら、おう、ちょっとも遅れてないよ、俺も今1分前に来たばっかりだから、そうですかーってな話にはなんねえかなって。もう経験あるんですよ、相当強い規模だなそれ。ミラクルじゃないじゃないですか。ミラクルじゃないですよ、全然ミラクルの話ですか。あ、でも僕、これミラクルかどうかはわかんないですけど、うん、僕よく感じるのが、例えば自分が今読んでる本とかあるじゃないですか。うん、読んでる本を、例えば前あったのが、脳の本を読んでたんですよ。うん、うん。脳の、なんかブレインなんとかっていう小説を読んでて。小説？小説で、ブレインなんとかで、脳の話に関する小説を読んでたんで、うん、あ、面白いなーって思って、読み終わった日の夜のゴールデンタイムのどっかの番組で、うんうん、その脳に関する番組がやってたり。ゆるいの出してきたの、こいつ。そんなゆるいの出してきたの。いや、それはね、頻繁にある。久々に消毒液食ってたら、そのテレビで消毒液特集やったりとかするときあるけど。
いや、でも、ノーとかですよ。ノーとかってあんまないじゃん。流行りだしな。そのブレインなんとかを読むのも、多分その周りからの情報から、だって流行りを受け止めて読むわけじゃん。俺はじゃあ、それは強い希望で、ミラクルに従ってるんですか、ね、ミラクルを呼び寄せてる。ゴリさん、それプチミラクルね。プチミラクルじゃない、それは。いや、だからまあまあ、もしくは大和ミラクルチェーンね。そのどっちかどっちかどっちかだと思う。どっちかだね。でもなんかたまたまみたいな感じにはあるんですけど、それが結構頻繁に続くと、ああ、ただなんか、それがいつも思うんだけど、ものすごい疲れてる時とかに、はい、うわーって思っちゃうじゃん、その自分が疲れてたり、いいことなかったりする時とかに、はいはいはい、とんでもない偶然、ものすごい寂しい時とかに、はい、たまたま、こう、東京ハンズの前に昔の友達とかにバッと会ったりすると、俺めったに東急ハンズ行かないのにみたいなことを入れて、ものすごいミラクルみたいな感じになるんだけど、後から冷静に考えると確率的にはそんなに低くないわなっていうのもあるよな。そうなんですよ。ミラクルと思いたいんだな、俺はっていう。思いたいんで、ね。で、ミラクル話で凹むのってさ、はい、こっち側はさ、そこをさ、ある程度分かりながら喋ってるのにさ、はい、それをさ、いや、それは何時後なの？火曜日の夜、ちょうど木星とね、水星の、距離が、あー、はい。ってなっちゃう人とかもいるからね。はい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 。難しいけどね。確かになそれを何かにこじつけられるとね、信じちゃう時もありますからね。確率としてしか俺は思わないから。はい。だけど、ミラクル落ちてんだよな、そういうところでな。ミラクルは結構落ちてんすよ。おっと、だからこの間もう、俺あんま酒飲まないの知ってるでしょ、はいはい、ほとんど自分で自主的に酒飲まないでしょ、はいはい、とまた土曜日、テレビ終わって、ちょっと神さんが夜遅く飯食うみたいな話で、飯食いってとこは酒飲むとこだったんで、はい、したら、なんか飲まなきゃ悪いかな、みたいな。やったら、おすすめ、どうですか、ゆうさん、うちいろんな日本酒あるんですよ、みたいなお店だから悪いなと思ったんで、そこでこう、あ、じゃあ僕正直、お酒があんまり得意じゃないから飲みにくいようなやつはダメなんですけど、はい、もしわがまま言ってよければ、せっかくだからいただきますんで、あんまり高くなくて、今日、この店だと飲める、みたいなものがあれば、みたいな言い方をしたわけ。はい、そしたら、ワンカップみたいなやつ出してきて、これは、ラベルが限定のやつで、すごいよく出てるシリーズで、もう一個しかないんでって言われて、あ、ベストチョイスだと思った。俺の言ってることをすごい分かってくれたなと思って、ベストチョイスだと思って、見たら変わった絵なわけ、なんかすごいポップなラベルのワンカップあんだなと思って、面白い絵だなっていうのと、久々ワンカップ飲んで、あ、こんな味だっけなんて思ったりして、んで、次の日、あれ土曜日だから日曜日この番、この曲来て、はい、で、ゲストが横尾忠則さんっていうデザイナーの、はいはい、横尾忠則さんで、俺あんまデザインのことわかんないから、資料、横尾忠則さんの今まで描いた絵とかの画集とかを読んでたら、はい、いきなり2ページ目に、ラベルの絵なのよ、その。はい、あ、それワンカップのですか？ワンカップの。おお、ほらほらほら、それで見たら、その、横尾忠則、デザインシリーズみたいな、そのラベルの、その絵はもともと酒造会社のポスターとして描かれた絵だったんだけど、それのミニチュア版みたいのを限定版で出してるやつを俺はたまたま手にしてて、これは暗黒宇宙の大僧正様が俺に対して例のメッセージをついに発動させようという。違う。え、それ何の話ですか？黒太陽にエメラルド星人がつきましたよっていう、これは完全にメッセージだっていうのを受け取って、はい、早く掘り起こせ、早く掘り起こせっていうことを言ってきたから、はい、あ、じゃあ俺もあネズミ戦車に乗って、はい、大勢と一緒に向かうしかねえな、うん、三角山にって思ったよ。ははどうするもう。もう、どっからかからがもう全部わかんないもん、もう。うんうんじゃない。そんな可愛い顔で、俺に向かって満面で、うんうんって言ってますけど。だから、伊集院さん。何が？ケツを拭いてくださいって自分で。ケツも拭かないし、ケツも拭く気はないし、はい、ノートパソコンの上に飛び散ったクソを拾う気もないし。どこでやってんの？それから、周りであんた誰ですかって言ってるその家の家族にも謝る気はない。どんちどんちだよ。ひでえよ、それ。そして、ポッドキャスト。とこう iPod に落としてまで聞いて最後こんな狐につままれたような話で終わる人に対する謝罪もゼロだねこれ。
ひどいですわ。ひでえよ、本当に。本当にネズミ戦車ってよ。いろんなお便りあると思いますけども、郵便番号107-8066 TBS ラジオ、伊集院光る深夜のバカ力から、ウェブのクソート。まだ続くんですか、ね、まだいいんですか、そのまま。クソートでいいんですね、じゃあ。クソートの係まで、ましたね、普通のお便りを、送ってください。はい。普通のお便りをこんな異常なやつに送るのは嫌だと思いますけども。基本コーナーとかないんで、普通のお便りを送ってください。はいはい、それでは、私はちょっとエメラルド星の方に行かなければならない。